はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルビッシュです。では今回から久しぶりになりますね、ハーツオブアイアン4やっていきたいと思います。で今回はですね、現代モッドをプレイしていくということで、昨今のね世界情勢に乗っかってイランでプレイの方をやっていきたいというふうに思っています。でちょっと最初のね煩わしい軍の編成のところだけ先にやりました。で今ですね軍の方なんですけども、全部で6つの軍組織してまして、最初に国境防衛1軍から4軍まで作ってます。で特に、イラクですよね。やっぱりイランといえばイラク、このイラクとあとはイスラム国、トルコ、この辺りに対しては国境の防衛のために独立した国境防衛軍を1から4軍まで組織しています。でその他国境だったり沿岸だったりっていったものを防衛するのが、この国境防衛5軍と呼ばれている20師団からなる軍です。で最後がですね、ちょっと数まだ少ないんですが、革命防衛隊、日本関係のフェリーにタンカーかな、攻撃したともしてないともかなりグレーな報道がなされていますが、最高指導者、その直属部隊である革命隊、この第一革命防衛隊を、主にね、対外作戦に使っていきたいなということで組織だけをしてあります。でもちろんですね、今回の目標はアメリカを併合する、かなり途方もない作戦になるんですけども、頑張ってプレイの方していきたいと思います。では早速ね、今陸軍の方見てもらいましたので、今度海軍の方見ておくとですね、海軍実は艦艇1個もありません。なのでまず海軍を組織するっていうことから始めていかなきゃいけないのかなというふうに思っています。でもう一つ空軍もね、かなり弱いので空軍の増強も必要になってくるということになろうかと思います。でペルシャ湾を封鎖する封鎖しない以前に、今お話したように海軍持ってないので、まずはね海軍をしっかりいい組織していきたいかなというふうに思います。では早速プレイの方を始めていきましょう。まず国家方針ですね。ちなみに今回はですね、これ現代モッドの最新版ではなくて現代モッドのクラシックというものを利用しています。でこれはですね、ちょっとハーツオブアイアン4自体が 1.70 にバージョンアップされてまして、現代モッドの最新版がそれに対応させているんですが、日本語がまだ対応していなくてですね、やっぱりちょっと日本語でプレイしたいなというのもあって、今回はクラシック版というのをですね、ツイッターでどうすればいいんだっていうような形で嘆いていたところ、スカイさんという方からですねアドバイスいただいて今回のモードにたどり着いています。興味ある方いれば僕のツイッターの方を覗いていただければと思います。で、国家方針ですね、イランの方針図見ておきましょう。やっぱりね、最初に欲しいのを決めてしまって、そこから順々に降りていくと系統的に降りていくしかないので、どこから手を入れるかなんですが、軍関係が今ご覧いただいているところですね。陸軍、海軍、空軍とありますと。空母を持つとか途方もないからな、ちょっとね。で続いて思想関係ですね。ここもなかなか難しいけどな。ジハードがありません。ジハード聖戦、徴兵可能人口が 10% 増す、これでかいな。ちょっとこれ下に降りていくと、政治力を得るというところから始まって、個人の自由に進むのか、国家の強化に進むのかということですね。で仮に国家の強化に進んだ場合は、秩序の道なのか平等の道なのか、これ二者択一です。でファシズムに走ることも一応できるんだ。はあ、続いて政治的方針ですね。外交政策、これを進んだ後は外交官の追加費用で、政治力プラス。続いてルールを設定で陣営を作成可能。いやこれでかいぞ、国際的な同盟、アメリカと
一国でぶつかるのは無理だからね。ちょっとこれは国際的な同盟を早めに立ち上げたいね。あとは軍需産業、建設スロットで、軍需工場1、この辺も欲しいよな、スロット。ただ今は政治方針にしましょう。中東大同盟を起こす、まあそういう方針ですかね。では続いて研究枠いきましょう。研究枠は産業工学系から見ておきますか。まあ、イランといえばね、核開発で揉めに揉めてるわけなんで、まあ、そこに乗っかるか乗っからないかというのはもちろんあるんで、核開発ちなみに見ると1年かかりますね。372日、これは結構重たいな。産業はある程度研究は進んでるね。生産効率、あるいは研究所要日数、さらに工場生産量。工場生産量 20% は結構大きいよな。ちょっと工場生産量 20% は早めに入れちゃいましょう。であとは陸軍の強化ということで、陸軍の歩兵装備入れておきましょう。1つだね。でもう1つは工学系でやっぱりちゃんと入れておきたいものを確認します。レーダー基地、暗号、この辺微妙だな、本当に微妙。実験的ロケットだと110か、最新鋭の戦闘機を獲得しに行きますか。そうするとで、もう一つはじゃあ産業にしましょう。建設をアップデートします。待って、製鉄所、製鉄所いる？ちょっと確認しておきますか。我々の資源はもちろん石油はむちゃくちゃ取れるけど、アルミとゴムがない、タングステンもない、鉄はまあちょっと取れるという感じか。そうなるとアルミ工場は確かに欲しいな。こんなとこですかね。あ、ちなみに今回はアゾバイアン4を、新しく購入したゲーミング PC で初めてプレイするんですが、かなり快適ですね。ここまでは快適にプレイを楽しませていただいてます。じゃあ続いてなんですが、ここは小型の艦艇コルベットを作っておきますか。フリゲート艦でもいいんだけどね。コルベット2を作っておきましょう。もしくは潜水艦か、いやコルベットにしましょう。で、製鉄所は必要ないので、できればもう少し海軍をしっかり強化するという意味では、海軍の造船所を強化してもいいかもしれないですね。じゃあ続いて徴兵入れておきます。兵員改正で見ておくと、いや非常に乏しいけどしょうがないよな。かなり弱々しいけど兵員要請をしておきましょう。で、装備品の不足があると言われていて、じゃあそれが何なんだっけっていうところで言うと、まずは装備だね。さらに支援装備で、軍需工場は全部で5つあるので、まあ5つをフルで使っていきましょうか。戦車とか作る余裕はね、残念ながらないので、この状態でいきましょう。工場もバリバリ作っていかないとね。で、民事工場なんですが、まあ、軍需民需をそれぞれバランスよく今回は作っていきましょう。アルミ製鉄所も欲しい、アルミの工場も欲しいんですが、ちょっとまだ先かなという印象です。じゃあ続いてアルミは中国から、
で、タングステンを同じく中国から輸入していきましょう。で、装備生産品、兵員輸送車が足りていないと言われている。兵員輸送車をじゃあ作る。さあこれでじゃあ時間を進めていきましょうか。ゴムも足りないね。ゴムは大好きなタイから輸入しよう。じゃあ時間を進めます。エリトリアと HP はの白紙港ですね。ドネツクも同じです。ミンスク協定の影響ちょっとねしっかり読んでいきましょうか。今ね画面の右上に2016年って出てますが、多くの試みが失敗に終わり、休戦や国境の整備の後、ウクライナ政府とプロロシアの、ロシアに、ね、反政府武装勢力がついに平和協定を結ぶ。そうか、もうロシアとウクライナのいざこざもだいぶ年月経ったんだな。なんかついこの前ね、ロシアがクリミア侵攻したというようなことだったと思うんですけど、で英雄輸送車が足りない。これ軍用トラックのことだったかな。ちょっとこっちに変えましょう。これで OK ですね。いやもうかなりね、こんな感じで新しい ゲーミング PC がいいですね。サクサク動いてくれるんで、まあ今戦争中とかではないので変に航空機を出したりはせずに内政に力を入れていきましょう。イスラム国が戦争状態になってるわけね。で、ここにイスラエルがあって、ヨルダンがあって、シリア、イラク、サウジですかね。まあ、やっぱりこの中東といえば国力で言えばイラクであったりサウジであったりエジプト、この辺りが強いイメージがあるので、まずはこの辺りの国から頭一つ抜きに出て陣営の名手たらんというところからですかね、スタートは。で、その後、まあ、中国、インドに近づいて、なんとかアメリカと海戦に持ち込むというのが、まあ、セオリーですかね。イスラム国はあっけなく駆逐されたな。イスラム国はこの地球上から早々に消滅したので、まあ、国家の安定度という意味ではだいぶ落ち着いてくる構えですかね。さてディシジョンのところなんですが、パレスチナに対していくつかありますね。でモースル条約はイスラム国が消滅したと、まあこれはいいよね。で台湾は、いやーでもこれ中国とさ喧嘩したくないからな、台湾とあだこうだして。ここは一旦政治力はためにかかりましょうか。じゃあ
そうか、タイ軍国になってんだね、タイは。まあまだ軍政クーデターが起きた後の軍政下ですもんね、タイは。まあ日本があって、ムンムンの大韓民国があって、カリアゲ軍の北朝鮮というところですかね。でハワイ。ちなみに今年の年末年始はですね、ここに遊びに来ます。フロリダです。フロリダもうね、今から楽しみなんですけど、フロリダにはね今回どこ経由だったかな、ミネラポリスかなんかを経由して、確かデルタ航空を予約したような気がするんですけど、まあ、夫婦で40万円持ってかれましたね。さすがに年末年始よと。で年末年始は、土曜日、いや日曜日だったな、日曜日に出発して、ちゃんとカレンダー見ましょう。なんか適当なこと言っちゃうと、まあどうでもいい話ではあるんですが、自分でも確認したいのでちょっと確認します。カレンダーを今見ますと、今年の年末年始は一応28日が土曜日なんで、まあ企業というか、そのいわゆるホワイトカラーの会社というか職業というか職務の人は28日から多分、お休みに入られる人が多いんじゃないかなと思う土曜日で、奥さんはね土曜日は仕事に出ていて、今回は12月29日の日曜日に、羽田だったかな、成田だったかな、ちょっと覚えてないんですが、そこから出発して、1月の3日だったか4日だったか、結局ね何も覚えてないって話なんですけど、の方に、帰ってくるというところですね。結局空港もちょうど羽田と成田の中間地点、電車もね、バスも1本で行けちゃうよみたいなところなんで、あんまりどっちがいいっていうのがなくてですね、注意しないんですよね。これが例えば横浜というか神奈川に住んでる人からすると、成田ちょっと遠いわってなると思うんですけど、逆にね、成田の近く千葉の方に住んでる人からすると羽田かってなると思うんですけど、ちょうど中間地点なんで、まあどっちも不便といえば不便だし、どっちも便利といえば便利だしみたいなところなんで、もうあんまり出発到着の空港を、帰国の時のね、到着の空港とかあんまり考えてないんですよね、基本的には。だからよく覚えていないっていうことになっちゃうんですが、でタイ行く時はもうね、大概成田ですね。 LCC を使うことが最近だと特に多いので、そうなるとどうしても LCC は成田が多いので成田になっちゃう。逆に香港の香港エクスプレスとかになると、羽田からね、出てたりするんですよね。香港エクスプレスが羽田成田の方に。さらに政治力75を獲得していきましょう。政治力だいぶ溜まったね、本当に。そしたら研究と生産系先に入れていきましょうか。民事工場の建設速度がプラスオーバー、あるいは電子機器製造者でいうと電子工学研究時間がプラス 15%。 工場生産量 5%、 産業研究時間が 15% のボーナスがつく、こっちにしときましょうか。これでだいぶね使いましたので、また時間を進めていきます。ハメネイ氏ですね、ここにいるのがハメネイ氏。安倍首相が日本の国家元首、首相としては初めて、イランの、ね、最高指導者だと、まあ、会談を行ったという歴史的な、その日にね、タンカー襲撃事件が起きて、これはもうちょっと久しぶりにハーツオバヤンをイランでやろうじゃないかというところで思い立ったのがこの始まりなんですけど、現代モッド自体はですね、まあ、このチャンネル昔から見ていただいている方いらっしゃればね、前はタイでプレイしたのをご覧いただいた方も
もしかしたら中にはいらっしゃるかもしれないんですが、もうそれ以来のね、現代モッドプレイですね。どうしても僕はあの戦国時代と、あとは第二次世界大戦期が好きなので、現代の兵器はちょっと弱いので、まあ、そこはね、視聴者の皆さんからいろいろとアドバイスとかご指摘とか頂戴しながら、もちろん僕自身も勉強しながらプレイの方はねしていきたいなと思ってるんですけど、まあ最近だとやっぱり出雲の空母か、まあ、空母といってもアメリカとかが保有しているね、まあなんていうのかな、正規空母じゃないけれども原子力空母なのか、まあ大型の空母に比べると規模でいうとどうなんでしょうね、艦載機の数でいうと、アメリカ軍の原子力空母だと通常運用時で60機から70機ぐらい運用してるんですかね、戦闘機。それに対して出雲の場合だと甲板を広げたとしても、まあ20機弱ぐらいじゃないかと言われているようなので、単純な展開できる兵力で3分の1から4分の1ぐらいになってくるのかなというふうには思いますね。あとはまあアメリカ軍とかの空母だと、昔はね空母機動部隊みたいな言い方をしてたと思うんですけど、最近だと空母打撃軍みたいな形で、まあなんていうのかな、ミサイル巡航艦とか、 あとは補給艦はもちろんそうですし、潜水艦とかフリゲート艦とか、まあ、いわゆる空母を護衛するものも含めて空母打撃軍みたいな形の編成になってると思うんですけど、日本軍はねどういう風に空母を運用するんでしょうね。なんか非常事態以外は戦闘機は乗せないみたいな、なんかそういう中途半端な話になっているようなんですけど、ちょっと時間が止まってちゃんと見ていきましょう。大規模な市場自由主義集会、市場を解放せ、人々を解放せよ、政府を止めろ。なるほど、リバタリアンの経済的自由主義な動きは今日の大都市の通りに反響していると。ちょっと勉強不足ですけど、リバタリアンなんですね。ちょっと後でリバタリアン何か見ておきましょう。で、二者択一で、一つが完全自由主義の支持率が 3%、この運動は真に値するって、影響力が1上昇。どうなんだろうな、ちょっと怖いんで1上昇にしておきますか。分かった次に進もうと言われても どういうことっていうのもあるし、まあ、一応すごい盛り上がりを見せているというのがあるので、まあ一応支援しましょうというようなところですかね。ちなみに今リバタリアン、リバタリアニズムというのを見てるんですけど、個人的な自由、経済的な自由の双方を重視する自由主義上の政治的思想らしいですね、うん、この中東とかってどうなんでしょうね。なんかサウジとかだと王族のイメージがすごくあるんですけど、イランとかだと階級ではないですけども、まあ、そういったのがどういう形になってるのかっていうのが不勉強なんでよくわからないですな。まあ、日本でもね最近上級国民だとかなんだとかっていう造語も出てきてるようですが、まあ上級国民からはほど遠い身としてはちょっとね何の話だいと、何のこっちゃいというところなんですけど、ここにカタールがあるね。カタールはね、ちょうど1年ぐらい前フランスパリに行った時に、パリに直行便で、僕は直行便で行ったんですけど、奥さんがねカタールを経由して行ってましたね。現地集合現地解散っていう謎の旅行を奥さんとしたのがフランスですね。その時にこのカタール航空を利用してましたね、奥さん。僕はエアフランスを使いましたけども、いやこの辺は本当に全然勉強不足なんでわからない人とか、結構シリアの人とかどこって言われてもすぐにポンと出てこないですもんね。最近の中学生とか出てくるのかな、ダマスカス
が首都になってますけど、さすがにイランはねテヘランですよね多分。それぐらいはわかるつもりなんですが、あったあった、あテヘランですね。もう全然勉強不足ですね。昔はね結構地理とか社会とか好きだったんですけど、僕が好きだったのはね、社会が好きでしたね。で結局好きな、何度かこのエピソードをお話したことあると思うんですけど、まあ、中学生の頃に好きな女の子ができて、その好きな女の子が好きだった人がね、頭がすごく良かったんですよ。学年でも、トップ5に入るような成績をいつも収めていた彼に、まあ、なんとか対抗しようということで、こそこそ勉強を始めて、一番最初に好きになったのがその社会が一番好きでしたね。でその後数学とかもまあ結構好きだったんですけど、あと理科、社会と理科で、まあ高校入って大学受験の時はもう全然勉強してなかったんで、ただただ大学に受かるためだけの勉強をもう最後のね半年ぐらい前からバッと始めて、もうそうすると結局限られてくるんですよね、得点が取れる教科というのが。まあ英語とかはだからもう一気にバーッと勉強して点を稼ぎに行って、で逆に数学とかは結構弱かったですね。英語、理工系に進んだんですけど、僕の大学受験の得点の、ポイントゲッターは英語でしたね。数学、物理、化学あたりはもうボロボロ。まあ、そんな地理大好きだったんですけど、今のね小中学生たちはじゃシリアの首都ってどこかわかるとか言われて、ダマスカスでしょとかって答えられるんですかね。なかなか難しいんじゃないかなとは思うんですけど、時間を止めてうだうだ話をするだけになっちゃったので時間を進めましょう。でちなみに海軍の造船所は1個しかないので、生産のラインを見ると2016年12月、それでも3ヶ月後にはコルベットが1隻できるんだ。あそしたらこのペルシャ湾、ここを封鎖することができるわけだね。でここを封鎖して世界経済に大ダメージを与えようじゃない。いやでもまたちょっとどうでもいい話をするんですけど、やっぱりタンカー襲撃事件があった余波だと思うんですけど、その週を開けてもうすぐに株下がりましたね、僕の持ってる株、ほぼ全面的に下がってましたね。だから1週間前と比べてどうだろうな、1割ぐらいは目減りしたかなっていう感じがしました。まあそれはしょうがないかなと思います。じゃあ研究が完了してますね、確認していきましょう。実験的ロケットが完成したので、じゃあ続いてロケットエンジンに進むのかと言われると、一旦産業系をちょっと見ておきましょうか。タングステン工場とかいらないからな、合成石油所とかもいらないからね結局、この国に関して言うと。そうすると、研究所日数99日かかりますが、生産効率の上限が 5%、 工場生産量が 10% のボーナスが効く、こちらを選択していきます。まあ、今回ちょっと第1回目ということでくだらない話も含めてうだうだと、時間を進めてきちゃってはいますが、まあ、次回以降はね、内政パートは、ちょこちょこと早送りをしながら進めさせていただくことになると思いますので、まあ、そこはね、こいつのくだらん話など聞きたくないという方も、次回以降は安心して見ていただけるかなと思いますね。今回はねもうちょっとこのままお付き合いをお願いします。この辺だと僕たち
ったことがほとんどないですね。奥さんはだからカタールに1回入国をしているはずですというかしてましたね。で帰りもね、フランスパリからカタールを経由して日本にバーッと帰ってきてました。なんでそんなことしたかっていうと旅程がね合わなかったんですよ。僕が1日長くいて奥さんが1日早く帰るというスケジュールで行ったのでそうなっちゃいましたね。で僕はねフランス以外ヨーロッパ行ったことないんですけど、奥さんはねドイツとかイタリア あたり、あとフランスもね2回目だか3回目だかみたいなこと言ってましたね。行ってみたい国はねフィリピンとか行ってみたいですよね。フィリピン、まあ、やっぱりどうしてもね近場の、ああそうそう、香港も最近あれに荒れてるけど、香港ね、香港、マカオ、あとはやっぱり中国が多いかな、どうしても、まあ、大連とかね、北京、あとは上海、この辺りはねちょこちょこ行きますが、あとベトナム人もね色白くて可愛いんですよね。あと久しぶりにシンガポールも行きたいなーなんて思うんですけど、さあそしたら続いて軍需製造会社確認していきますか。歩兵装備これ設立する、もしくは野戦砲か、どっちがいいかな。まあでもここは一旦消火器の製造者を入れましょう。このハメネイ氏のね指導のもと、まずは国家方針で中東大同盟を結成していきましょう。これがね完成するのが70日後ということになりますね。じゃあ続いて研究枠また使っていきます。んで工学産業系をやっぱり中心に入れていきたいので、そうすると続いて生産効率系を入れていきます。で暗号とかの産業は一旦置いておいて、現代型工作機械を入れておきましょうか。ひたすら装備品をね、作っておきましょう。ひとたび戦争が始まるともうこれらは供給が追いつかなくて備蓄品から扱っていくことになるので、どれだけ備蓄できるかっていうのが結構ねこの発音バイアンの方だと戦争が始まる前までの政策というか、準備が重要になっていきますからね。アフリカはもう完全未踏の地だな。じゃあこの新しい手段は革命防衛隊に配属しましょう。まずは中国とはねしっかりといい関係を作っておきたいですからね。結局中国インドはイランからするとかなり大口の石油のね、輸出先になっていると思うので、まあ、そういう意味では現実世界としては、まあ、裏表あるんでしょうけども、むちゃくちゃきっと頼ってる、相互にね頼ってるところあるんじゃないかなと思います。あ、中国とインドもね関係微妙っちゃ微妙なんですよね。結局インドはアメリカ寄りのような気もするものの、インドと中国も仲が悪いわけではないしって考えるとね本当に難しいですよね。まあただここは大国インドともちょっと仲良くはしておきましょう。関係改善を送っておきます。まあ、大同盟を結ぶという意味ではエジプト、サウジ、この辺りともねちょっと関係の改善というか確認というか、そういう作業は当然、必要にはなってくるかなとは思います。
ではちょっとねうだうだとお話しする聞いていただくだけの部分も多かったかなと思うんですが、今回から新しくハーツオブアイアン4現代モッド、イランプレイ、アメリカを併合するまで戦い抜くジハードをやっていきたいと思いますので、ぜひぜひ、皆さんに応援よろしくお願いいたします。というわけでね、今回はここまでにさせていただきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。